Bonjour, French people. で、今回は前回のこの湯飲みを直すっていう動画の、続きの2回目ということで、じゃあ今日はこのパーツとこのパーツを、まあ、このようにつなぎ合わせようと思います。まず使うのが、木漆っていう、そういう漆で、ちょっと、あるかな。まあ、この接着面のところに一回漆を染み込ませるっていうことをまずやります。こうか。これは別にやんなくてもいいんですけど、こうした方が良さげだなと思い、こんな感じで接着面もわかるし、よしよし。でよしよし。でこれか。細かいな。よし。こんな感じで一回接着面に直接木漆を塗って、ちょっと陶器に漆を染み込ませるっていうことをして、で基本的に漆はなんだろう、かぶれるんで、かぶれるというか体質によっては、その触ると、かぶれちゃう人がいるみたいなんで、その辺は注意して手袋なりをしてください。で、こっから接着剤を作るんですけど、まず漆で、漆を適当な容器に、入れて、で、この、容器は僕はなんだろ使い捨てのプラスチックの、まあ、使い回しのものをリユースっていう形で使って、これ使ったらそのまま捨てちゃうんですが、このパレット代わりのものはそんな大したものじゃなくても良いと思います。こんなもんかな。まずパレットにこういう木漆を入れた後に、これ小麦なんですけど、小麦をですね、漆と同じぐらいの量を、入れるんですね。よしよし。でこの小麦は薄力粉と中力粉と、強力粉があるんですけど、その中力粉がいいということなんで、僕は中力粉を使っています。でこれ混ぜるっていうか入れたら、適当な棒でこうやってかき回すんですね。ちょっと小麦が多かったなっていう感じではあるんですが、その場合はちょっと漆を足すなり、漆足そう。ちょっと小麦が多すぎたんで、ちょっと漆を足して、これ今作ってるのが接着剤になる麦漆っていう、そういう名前のものになります。よしよし。結構。で、今ちょっと漆がなかなか少ないみたいで、うまく作れないんだけれども、今頑張って、この麦漆を作ってですね、いこうかと。で、この、漆をつなげる、漆じゃなくて陶
陶器をつなげる場合、この麦漆っていうのを作っちゃえば、まああとはもう簡単なもんなんで、うん、でちょっと水を足したりとかしながら、本当はスポイトとかでちょこちょこやった方がいいんですけど、なんか今ちょっとスポイトがないんで、こうやって水を足しながらですね、うん、ちょっと多いな。いいや、ちょっと水が多かったんで、ちょっと水捨てようかなと。うん。なんか結構、水、使わなくても、どっちでもいいですね。で、こうやって混ぜてってですね、粘り気のあるような感じになったら、ちょっと薄いかな。接着したい面に、どこ行った？あのーまあ、この麦漆をこうやってなんでしょう、くっつけていくんですね、まず。で、その漆ってもともと接着剤なんで、このわざわざ麦漆にしなくても、薄いものだったら漆くっつけるだけで、くっついたりするんですよ。だけどもこれをやると、乾かしてる時に漆だけだと取れちゃったりするんで、これだと粘着力が出るんで、その完全に漆が固まって、その、くっつくまでの間、すごいつなぎとして役立つという、こんな感じかな。よし。で、一番最初に生漆漆こういう感じで塗ったっていうのは、その接着面がどこになるのかっていうのが分かるっていうので、結構おすすめな方法ではあります。うん。よしよし。こんな感じかな。とりあえず、適度に麦漆を塗って、くっつけよう。大丈夫か。小さいパーツが結構大変だなっていうのはありますけど、この辺もちょっと手について大丈夫か。とりあえず今こういう感じで接着されたんですね。あれ、ちょっとこれがずれたり、でこの接着がずれちゃうと、ずれたままなんでしょう、くっついちゃうんで、その辺をずれないように、うん、頑張ってというか、
気をつけてください。大丈夫かな。よいしょ。とりあえず今こんな感じでできて、なんでしょう、ちょっと漆が盛り上がってるとこあるんですけど、これは乾いた後に削り取るんで、まあこれで一回接着の部分は完成っていう形になります。であとこれをまた漆風呂に入れて、次の工程に行けるまでに23日ぐらい乾かして次の工程っていう形になります。ではまた次の動画で。チャオ。